をお取りください。整理券をお取りください。整理券をお取りください。次は平田です。一番前のドアからお降りください。まもなく平田です。前のドアからお降りください。乗車券、運賃は整理券と一緒に運賃箱にお入れください。整理券は運転士にお見せください。